世界一面白いアクション RPG を作る。これを人生のメインクエストとして掲げております。はい、タカと申します。今回はちょっといつもと変わったね、作業をやっていこうかなと思います。いつもと言いますと、戦闘関連だったりとか、マップ関連の制作作業っていうのが多いと思うんですが、今回はズバリムービー、カットシーンの制作の方ですね、進めていきたいと思います。すでにいくつかね、制作しているカットシーン存在するんですが、今回はそちらの方にね、字幕っていうのをつけていきたいと思います。一応ですね、このゲーム残念ながら、ボイスに関しては非対応、収録しないという方針になってるんですが、つまり音に関しては BGM とか SE のみっていう感じですね。なんですけども、もちろんカットシーン内ではキャラクターが喋ったりですとか、あとはナレーションだったりとか、脳に直接語りかけてくる、なんか大いなる存在がいたりとかね、そういった字幕を表示しないといけない機会っていうのが多々出てくるかと思いますので、もうすぐね、開催される体験会イベントでも、そういったムービーシーンというもの登場していきますので、最後の仕上げとしてね、しっかり字幕入れていこうと思います。で、今回この字幕を表示していくにあたりまして、そのために必要な機能っていうものをね、すでにプログラマーの三垣さんに、タスクとしてね、投げておいて、それがちょうどね、完成したという報告が来ましたので、まず動作確認ですね。やはりゲーム制作、バグがつきものですので、ちゃんと想定通り字幕表示機能が動いているかっていう確認をしてから、実際にカットシーンの方にね、字幕つけていきたいと思います。それでは早速いってみましょう。アンリアルエンジンでカットシーンを作る際は基本的にシーケンサーという機能が使われます。動画編集ね、やったことある人ならわかると思うんですけど、この画面、プレミアプロとかファイナルカットにめちゃくちゃ似てますよね。画面の下にタイムラインがあって、上側にモニターがありますよと。で、タイムライン上にですね、こういった素材をね、ぶち込んで並べていくことによって、実際に動画といいますか、カットシーンが出来上がるというものですね。タイムライン上に配置していくものが、動画編集の場合はね、動画データとかオーディオデータを載せていくと思うんですが、このシーケンサーではね、ゲームのムービーを作るということで、いろいろちょっと種類が変わってくるかなと思います。まず最初にカメラですよね。これがないと話が始まりません。画角とかピント、ボケ具合を調整したりだとか、あとは平行移動や回転移動といったカメラアングルをね、変えていくこともできます。次に役者となるね、キャラクターをそのままタイムライン上に乗っけていくことができるんですけど、このキャラクターにはですね、基本的にアニメーションデータっていうものをぶち込んでいくことになるかなと思います。モーションのことですね。こんな感じでね、フォルダのところからタイムライン上に直接ドラッグ&ドロップで投げ込んでいけるという、非常にシンプルで分かりやすい操作性ですね。複数のモーションを並べて配置することによって、いい感じにね、2つのモーションブレンドしてくれる機能があったりとか、つまりこれは動画編集でいうところのクリップ同士のトランジションをかけるみたいな概念ですよね。非常にありがたい機能です。そしてさらにもう一つ重要になってくるのがオーディオですね。これも同様に BGM ファイルだったりとか SE のファイル用意してくればドラッグ&ドロップで簡単に配置していくことができます。今回作っていくカットシーンは BGM がかからないシーンなので、主に SE とかですね、風の音とかキャラクターが動いた時の物音なんかを配置していくことになるかなと思います。といった感じでね、シーケンサーの概要をちょっとさらっと説明してみたんですが、このめちゃくちゃ便利なね、シーケンサー。残念ながら字幕を表示する機能っていうのはデフォルトではついてないんですよね。ただもちろん自分たちでね、そういった字幕を表示するための機能を搭載したブループリントクラスみたいなものを作れば柔軟にね、対応していくことができますので、先ほど話してた三柳さんにお願いしてた作業っていうのは、その新規機能の部分を作ってもらうというところですね。三柳さんお手製のね、開発資料っていうものもちゃんと画像付きでね、提出してくれましたので、そちらの方を読みながらね、ひとまず動作確認していきたいと思います。ではまず最初にストリングテーブルというものを作成します。これはいわゆる台本にあたる部分ですね。中身に直接表示する字幕のテキストをね、打ち込んでいくことができます。テキストの内容の方はね、すでにもう決まってますので、実際に打ち込んでいきますね。今回のカットシーンで表示される字幕なんですが、とある女性のね、セリフということになってます。なんですけど、このムービー自体がね、ニューゲームでゲームをスタートした直後に流れるムービーということで、プレイヤー視点だとね、誰が喋っているセリフなのかはわからないというような感じになってます。どうやら喋っている内容から主人公の味方サイドのキャラクターなのかなっていうところぐらいまでは想像できますね。続きましてシーケンサーの方に移動しまして、ディレクターブループリントというものを開きます。シーケンサーの UI の方にね、こんな感じでボタンが用意されてますので、ここをクリックすると開けるようになってます。で、このブループリントの中にね、関数を作成していくことになるんですが、そちらの方はすでにね、三柳さんに作成していただいているので、それをそのまま貼り付けていきます。
今回追加作成してもらった関数がこちらの4つですね。小サブタイトルとハイドサブタイトル。ということで、これは名前の通り字幕を表示したり消したりする関数ですね。それからあともう2つ、小サブタイトル BG とハイドサブタイトル BG。ということで、こちらは字幕の背景画像ですね。ムービー中に表示される字幕って明るいシーンとかだとね、ちょっと白飛びしちゃって見づらいとかいうことが結構あると思うので、それを防ぐためにね、黒色の縦グラデーションの画像を背景として表示させるようになっております。では、これらの関数追加したところで、一旦ブループリントをね、コンパイルして保存しておきます。続いては実際にシーケンサーの方にね、いろいろものを配置していきたいと思います。まず最初にタイムラインの方にね、新しいトラックを1行追加します。今回はイベントトラックと呼ばれるものを追加するんですが、先ほど説明したカメラトラックだったりとか、キャラクター、オーディオトラックとは違って、こちらのイベントトラックにはね、直接関数なんかを配置できるようになっているということで、非常に柔軟性に富んだ作りになってますよね。そしてこのイベントトラックの中に良きタイミングでね、先ほど作った関数を配置していくんですが、まずは小サブタイトルと、それから小サブタイトル BG をとりあえず1個ずつ配置してみましょうか。小サブタイトルの方にはね、引数として一番最初に制作したストリングテーブルのデータを突っ込むことができます。とりあえず1行目の字幕ですね。韓流の元へ向かいなさい。これを表示させるように設定してみましょう。実行結果がこんな感じになりました。問題なくね、動作しているようなので、このまま残りのテキストも表示させちゃいたいと思います。あと、ついでにですね、オーディオトラックの方ですね。以前の動画でこのカットシーンチラ見せしたことあると思うんですけど、その時もね、まだ SE とかは入ってなかったと思うので、その辺もね、合わせて作業しちゃいたいと思います。ということでいかがだったでしょうか。このムービーからね、主人公の冒険が始まっていくことになるわけなんですが、また体験会イベントの方でね、この先実際に遊んでいくことができるようになってます。ボス戦とかもね、遊べるようになってるんですけど、そちらの方でもね、同様のカットシーン用意してますので、ぜひね、挑戦してみてください。で、実際の体験会イベントの日程とかなんですが、ちょっとね、これに関しては講談社の方と共同で進めてますので、また叱るべきタイミングでね、告知の方はさせてもらいたいと思います。で、それ以降の話にはなっちゃうんですけど、Steam の方のね、体験版っていうのも用意したいなと考えてますので、パソコンお持ちの方はね、ぜひ遊んでくれると嬉しいです。では続いてこのままね、いつも通り前回動画についたコメントをね、いくつか見ていきたいと思います。まず最初こちら。こうやって毎週更新でゲーム開発を見てしまうと、いざ製品版を遊ぶときに新鮮味が全くなくて、従前に面白さを感じれなさそうなのが不安点ですということで、これね、まあぶっちゃけこれは多少はあるでしょうね。僕自身ね、このチャンネル始めるときに、やっぱりね、この点はネックに感じてたところでもありますね。もしかするとね、大手のゲーム会社とかがこういう制作実況みたいなことをやらない理由の一つなのかもしれません。でもやっぱりね、小規模開発というか、インディーゲーム開発者としては、そういう誰もやらないところだからこそ、やる価値があるというか、大手がやらない戦い方だからこそ、そこにね、メリットも生まれてくるのかなと思ってます。実際このチャンネルあることでね、うちのゲームの認知が広がっているのは確実だと思いますし、このチャンネルがあったからこそ、講談社とね、今こういう関係を築けてるっていうところもあると思います。あともう一個利点を挙げるとしたら、逆にね、毎週制作の様子を覗いてたゲームをそのまんま、その知識を持ったままプレイできる体験ってなかなか他のゲームだと味わえない部分ですよね。ああ、この要素動画で見てたやつやんけ、つってニヤニヤしながらプレイしたりとか、逆にあれこの要素は動画で見てた感じと手触りなんか全然違うな、みたいな発見があったりとか、あとはもちろんね、YouTube に動画上げてるとはいえ、皆さんに隠してる要素とかもあったりするので、そういったところを探すみたいなね、面白さもあるかもしれません。いろんな意味でね、長所も短所もある制作実況というジャンルだとは思うんですが、よかったらね、今後も末永くお付き合いいただけると幸いです。次です。現状武器何個とステージ何個作る予定なのかが気になるということで、こちらなんですが、ステージ数が3種類の武器種に関しては7種類を予定してます。武器の方に関してはね、ちょっと1本減らして6種類にするか
かもしれないですね。つまり1ステージにつき大体2種類ずつ落ちてるみたいなイメージですかね。それから FF16 が終盤に召喚獣固まりすぎてて、ちょっと嫌だったということで、なるほど。例えばですけど、セカンドステージまでにね、全種類配置しておくとか、サードステージに置くとしても、かなり前半部分に置くとかね、ちゃんと使用できる機会があるようにっていうところはね、注意して作っていきたいですね。で、一応周回プレイに関してなんですが、そうですね、この方がおっしゃってる通り、高難易度化プラススキルツリー引き継ぎという形で現在考えてます。あとはこの質問と似た話なんですが、発売時期に関してね、最近またよく聞かれるようになっているので、改めて告知しておくと、2025年の3月発売予定とさせてもらってます。これはもう開発当初から決めて変えてない部分ですね。現状順調に進んでますので、予定通り発売まではいけるかなと思うんですが、どっちかっていうとね、余裕で間に合いますみたいな感じではなくて、もうほんとね、この先も順調にこのままのペースでいければ、ぐらいの感じなので、このまま頑張っていきたいですね。それこそ体壊したりとかしたらもう絶対間に合わないんでね、その辺はしっかり注意しながらね、発売日に向けて頑張っていきたいと思います。次です。実際にプレイしてみないと感覚と操作のズレというのは測れないものだと思いますが、直感的には突き攻撃って右方向より上方向で入力したくなってしまうかもということで、そうですね、この方のおっしゃる通り、このゲームの突き攻撃ってね、大体右入力の攻撃であることが多いんですよね。ただ一部例外もあって、例えばこの逆手突きとかは、これは左入力なんですよね。つまり攻撃の出所が上下左右の4方向のうちどこに分類されるかということで入力が決まってくるという感じになってます。で、一応このゲームの主人公は右利きなので、どうしてもね、突き攻撃は右入力の場合が多くなってきますね。例えばなんですけど、下方向からね、上に突き上げるような感じの突き攻撃がもしあったとしたら、それはね、おそらく下方向入力で実装することになってくるかなと思います。あと、この方の意見とはまた違う話なんですけど、例えばこちらの左の銃撃、この攻撃をですね、右入力で出したいみたいなことをおっしゃってる方も昔の動画でいましたね。斬撃のベクトルが右ベクトルなんで、これは右入力で出すべきだっていう、そういう論調だと思うんですけど、これはね、正直目から鱗でしたね。でも確かにね、その方の意見聞くと、めっちゃ理解はできるんですよね。そういう考え方もあるなっていう。なので、そういう方に寄り添うためには、設定のね、オプション項目で、攻撃時の上下左右入力を逆転させるみたいな項目を用意してあげれば、結構ね、両対応でいけるんじゃないかな、なんて考えてます。次です。動画拝見する限り、ジャストパリーが非常に重要に見えますが、それが武器によって差異があるのは大丈夫なのかなと感じました。ジャスパが強い武器しか使わなくなる気がしますということで、これですね、前回の動画でチラッとだけ喋った内容なんですよね。ジャストパリーとかジャスト回避にちょっと武器ごとに性能の違いをつけたいっていう話を本当にチラッとだけしたんですけど、そこに着目するとはお目が高いですね。確かにね、前回の動画の内容だと、こういう不安を感じてもしょうがないよな、みたいな内容になっちゃってたんで、ちょっとね、補足していきたいと思います。まず、全武器共通で、ジャストパリーとかジャスト回避の発生フレームとか持続フレームは全く同じにする予定になっております。じゃあ、どこで差をつけるのかっていうと、そのジャストパリー取った後の話ですよね。例えば、双剣なんかのスピードタイプの武器は、ジャストパリーよりもね、ジャスト回避した後の方が火力を出せるコンボに行くことができる。みたいな感じで、それぞれの武器にね、色をつけていこうと思ってます。そうすることによって、例えばね、敵によってもね、重たい武器を持ってる敵とか、スピードタイプの敵とか出てくると思うんですけど、この敵にはジャストパリー取りやすいとか、いや、この敵はジャスト回避の方が取りやすい。みたいな状況がね、たくさん出てくると思うので、そこによってね、武器の相性も決まってくるといった感じで、使い分けていくもよし、もちろん一本の武器で最初から最後まで行くことも可能っていうような結構柔軟な作りにね、できるんじゃないかなと思ってます。次です。2年間 C プラやグラフィック関連の勉強を熱心に取り組んでいたのに、現在ゲーム制作に必要なプログラミングなどの技術が身についていないのはなぜ？講談社のインタビューでも死ぬほど勉強したと言ってましたよね。はてなはてなはてなということで、UBI 安助さんからいただいてますね。これに関しては、うちのチャンネルのね、初期の方の動画見てもらえると、もうあの頃ね、僕普通に一人でゲーム作ってたんで、ちゃんとね、技術身についてることは確認していただけるかなと思います。リードプログラマーと普通のプログラマーって全くの別物なんですよね。リードプログラマーとかメインプログラマーとかね、言ったりしますけど、大きなゲーム作る時のプログラマーの棟梁、親分ですよね。ゲーム内の全ての仕様に対してプログラムの観点から様々な判断を求められる役職ですね。最適化関連からゲームの面白さに直結してるかどうか
みたいなところまでね、いろんな能力が求められるわけなんですが、ぶっちゃけリードプログラマーってね、ちゃんと現場で長年経験を積んでいかないと、とてもじゃないけど、任せられるようなものじゃないんですよね、普通は。もちろんこのプロジェクト始めるときにね、プログラム部分は自分でもできるから、別のモーションデザイナーとか、例えば雇おうっていう選択もあり得たとは思います。なんですけど、それだったらね、おそらくゲームがガタガタになってたと思いますね。この規模の 3D アクション RPG を作ることがあまりにも無謀だっていうことは、もう散々ね、僕が言われてきたことですし、それでもね、あえて作りたい、このジャンルを選んだということで生まれてくるモチベ、好きなジャンルだからこそ走っていけてるクエストなんだよっていうことは、もう最近の動画でね、散々言ってるんで、この辺にしときますが、ディレクターが頭だとしたら、リードプログラマーは背骨ですよ。背骨がないと満足に体も動かせません。ちゃんとゲーム会社でね、しっかり経験積んできた三柳さんという良きプログラマーをチームに招き入れたっていうのは、もう間違いなくね、正しい判断だったなと自信を持っていますね。つまり、プログラマーとして就職できるかどうか、みたいな話と、大きいゲームのリードプログラマーを任せられるかどうかっていうのは、もう全く別物の問題っていうことです。こういったですね、思い込みとか決めつけの上でネガティブなことだったり攻撃的なことを書き込むっていうのは、ぶっちゃけネットの楽しみ方としてはね、大正解だと思うんですよ。正直気持ちいいしね、こういうコメントするの。なんですけど、ちょっとね、僕だけじゃなくてね、これ、世の専門学校全般に対する攻撃にもなっちゃってると思うんで、そういうのはちょっと控えた方がいいんじゃないかなと思います。あと、このコメントではないんですけどね、僕のチャンネルだと、例えば講談社のことをね、攻撃するコメントとかも、たまに見かけるので、ちょっとね、その辺は書き込む前にね、一回深呼吸して考え直していただけるとありがたいです。でもね、これほんとネットの楽しみ方としては合ってるんだよな。こういうノリでコメント書く方が。めっちゃね、それは痛いほどわかるんですけど、というかこの安家さんもね、多分普通にリアルであったら、めちゃくちゃ普通のいい人なんですよね。多分。これは僕の決めつけではないと思いたいんですけど、多分ね、マンションの廊下とかですれ違ったら、普通に挨拶とかしてくれるだろうし、コンビニで買い物した後、ありがとうとか言ってるだろうし、会社のミーティングとかね、出席する場合は、結構ちゃんとポジティブにね、建設的な意見出してるだろうし、そういうの考えるとね、ちょっと悲しくなっちゃうんですよね。多分ゲームのこともすごい好きなんだろうしね。安家っていう名前から察するに。違う形で出会えてたら、めちゃくちゃ有意義な話できてたかもしれねえな、俺たち。ということでね、闇落ちしそうな安家も船に乗せたままね、この船はメインクエストという偉大な目標に向かってね、大海原を進み続けていきたいと思います。それではまた来週もよろしくお願いします。